今回は 3D を使ったお正月風デザインご紹介していきたいと思います。カラージェルはなしのこれだけの道具で作っていきたいと思います。それでは今回メインにしていく指はまた中指にやっていきたいと思います。ではまずクリアジェルとドノベルのグリッターを混ぜていきたいと思います。今回このグリッターは3D のお花のところからですね、ちょっと梅の花みたいなイメージでですね、このホログラムを散らしていきますので、クリアジェルと少しの分量で大丈夫ですので混ぜていきます。これこんな風にクリアジェルと先にですねあらかじめ混ぜておいていただいてもいいですし、後からですねバランスを見ながらのり代わりになるクリアジェルを塗ってその上にホロを散らすというやり方でも大丈夫です。では早速中指にまずですねアート用のライナーでラインを描いていきます。私普段はサロンでですねお客様に何かアートをしていくときはこのシャレドアの鬼ライナーというのを使っていくんですけれども、これ硬さがですねもちろんアート用なのでいい感じの硬さで色もはっきりと滑らかにですね描くことができるので、これをずっと使っています。それでは早速描いていくんですが、まずですね爪先のこの辺りにですね3D のお花を入れていきますので、そこをお花が入ると見ていただいて、そのちょうどちょっと下の辺りからですね梅の花をですね枝から出ていくような感じで波を打つような感じでですねラインを入れていきます。お正月っぽく梅の花のイメージにしていきますので、ちょっと梅の花のこの枝がですねうねっているような感じ、枝と枝が重なっているような感じで描いていくといいです。必ずこの右下の部分にですね3D のお花入れていきますので、そこから枝がですねうねうねっと出ているような感じをイメージして描いていくといいと思います。でたくさん描きたくなってしまうんですけれども、だいたいやっぱこれくらいの方がいいかなと思います。では続いてグリッターを散らしていきたいと思います。このグリッターのホロがですね梅の花のイメージになってくるので、できるだけこのホログラムをですね筆に取っていただいて、確実になんとなく散らしていくというわけではなく、このホログラムをこの位置この位置この位置というふうに置いていくような感覚でやっていただくといいと思います。まずはこのホログラムを位置を決めていただいてから、細かいグリッターをですね周りに散らすようなイメージでやっていくといいです。この白のラインにホログラムをくっつけるような感じにしていただくと梅の花っぽくなってくると思います。はい、では硬化していただいたら一旦ここでですねトップジェルでコーティングしていきたいと思います。 3D は上からですね立体を出していきますので、もうここでですねトップジェル仕上げていきます。カラーも何もしていなく、今回はですねアートを少ししたのとホログラムが載っているだけなので、カラーがない分ですねトップジェルを少し厚めに塗ってあげた方が爪の補強にもなってきますので、カラーがない分ですね厚みを増して塗っていくようにしてあげてください。それと同時に光のラインを作るようにコーティングしていきます。梅の花ってもうザ和柄というようなイメージだったんですが、こんな風にですねグリッターを使ってアレンジしていくととってもおしゃれに作っていくことができますよね。これだけでもお正月気分楽しんでいけると思います。それではトップジェルコーティングしていただいたらですね未硬化ジェル拭き取っていただいて形を整えていきます。今回カラーも入れていない分ですね、そんなにサイドのラインも膨らみとかは出ていないと思うんですけれども、必ずですね1回か2回ぐらいですね通してあげると綺麗な形に整ってくると思います。それでは早速 3D のお花作っていきたいと思います。白のカラーパウダーはですねミラージュのパウダーを使っていきます。昔このイージーフローのパウダーを使っていたんですけれども、このミラージュのパウダーもすごく使いやすいです。そしてカラーはですねイージーフローのこのアメジストというカラー、ちょっと濃いめをですね使っていただくといいと思います。そしてアクリルリキッドもですね用意していただいて、アクリルリキッドはですねどんなものでも大丈夫です。そして 3D 用の筆がこちらクリスノのデザインオパールという筆を使っていきます。3D を作っていく時の詳しいやり方に関してはですねまた別の動画でご紹介していますので、そちらご覧いただくといいかなと思います。通常のお花と同様にですねアクリルリキッドを筆に含ませていただいて、玉を取って花びらもですね1枚ずつ作っていきたいと思います。そして今回作っていくお花なんですけれども、これもちょっとお正月によく見かける洋菊マムという花
この花って実際はまん丸な感じのお花なんですけれども、今回はですねこの爪の右下の部分にですねかけるような感じでですねお花を表現していきますので、花びらと花びらが重なっていくような感じでですね表現していきたいと思います。そしてこの一枚一枚花びらを作っていくときにですね菊のお花のこの特徴として、やっぱり細長い感じの花びらがですね特徴的だと思うので、通常のこの丸花に比べるとできるだけこんな風にですね細長く作っていただくといいと思います。2段階に分けてですね3D の花作っていきますので、まず1段目の花びらですね3枚ぐらいをまず作っていきます。でこの3枚もですねこの花びらと花びらの間にですね上に花びらを重ねていくので、こんな風に間を少し開けるような感じで3枚ですね乗せていきます。でこの今作っているこの花びらに関しては爪先私シュッとした形にしているので同じ形だとどうしてもはみ出てしまいますので、その分ですね端っこはこんな風にカットしていただくといいと思います。ただこんな風にカットしていくのもですねミクスチャーが柔らかい間にピンセットとかでですねシュッとカットしていかないと取れないので、固まる前に柔らかい間にカットしていただくといいと思います。では続いて1段目の花びらを作っていただいたら、この花びらの中心のところにですねこのパープルの先ほどアメジストのカラーですね、このカラーで少しこんな風にぼかしを入れていくと奥行き感が出てきますので、カラーのですねパウダーを使って色付けしてあげるといいと思います。私は普段ですねお客様に施術する時とかは結構エアーでカラーをですね中心に吹いたりすることもあるんですけれども、エアーを持っている方に関してはですねエアーで色付けをしてあげてもいいと思います。でこの色付けをしていくときはですねできるだけ筆にリキッドを多めに取っていただいて、少しの量をですね本当にぼけるような感じになるようにですねカラーをやっていくといいと思います。では続いて2段目の花びらです。花びらの大きさは全く1段目と同じ大きさでやっていきます。この2段目の花びらもですねこの花びらの大きさを一緒にしていかないと、少しでもですねちょっと小さめになってしまうとこの花びらと花びらの間にですねミクスチャー入り込んでしまいますので、同じ大きさで調整してください。ではこの花びらと花びらの間にですね玉を置いていただいて、中心この花びらのシュッとした根元の部分ですね、ここの先を全ての花びらと揃えるようにですね中心を先を伸ばしながらこのように筆を当てて花びらまた伸ばして広げていきます。アメジストのカラーで色付けをしている分ですね上にこうやって白をのせるだけでもこれだけで本当にさらに奥行き感が出てくるので、やっぱり色付けはですねしていただくといいかなと思います。同様にあと2枚ですね花びらをのせていきます。でこれも先端にかけてですね同じ大きさで作っていただくんですけれども、爪先シュッとしている方に関しては同じように作っていただいてから先端ですね先端の形に合わせてカットしていただくといいです。こんな風にピンセット当てていただいて爪先をですねなぞるというか裏にキュッとやるような感じでやっていただくと、こんな風にですねまだ柔らかい間であればカットしていけますので、爪先の形に合わせてやっていただくといいかなと思います。そして2段目の花びらに関しても同じようにアメジストのカラーで色付けしていきます。私のお客様で毎年この時期になるとお正月に旦那様と着物を着てお正月を迎えられるということで、ネイルもそれ仕様で和柄にされるんですが、私もなかなかこういう機会がないとやっぱりもう和柄をやられるお客様が少なくなってきたので、すごく貴重なんですよね。そしてデザインもいつも着物の色をですね今年はこの色だからよろしくというふうに言われるので、それに合うようにですね和柄を考えるんですが、今年もどんな 3D のお花を作ろうかちょっと今から楽しみです。そんな風に1年を通してデザインをいろいろ楽しんでいけたら楽しいですよね。花びら一枚一枚にですね色付けをしていただいたら、最後にもう一度この、真ん中の中心の部分にですね少し濃いめにですねこのアメジストのカラーを入れておくといいです。でここに入れておくことによって後からですねパールとかを散らしていくんですけれども、それが下からですねこのアメジストが
見えてくる分ですね、とても素敵に仕上がってくるので、アメジストのカラーきれいに入れてあげてください。では続いてですね、先ほど梅の花をイメージして入れたグリッターをですね、同じもので大丈夫ですので、中心にかけて少し散らしていきます。少しキラキラという風なイメージで入れていきたいので、あまりですねここにはホログラム大きいものを入れすぎないように気をつけてあげてください。では中心のところにパールブリオンをですね入れていきます。このパール通常の半球のパールでも問題ないんですけれども、もしこういったですねパールブリオンのようなものがある方はですね、それを使っていただくと立体に仕上がってくると思います。そしてあとはですね、パールでなくてもストーンとかを入れていただくのもありだと思います。はい、こんな感じです。パールブリオンをつけたら硬化していきます。では最後にノンワイプのトップジェルでしっかりとコーティングをしていきます。3D 全体をツヤを出していただいてもいいんですけれども、今回はですねこのお花をマットでちょっとかっこよく仕上げていきたいので、この中心に入れたパールブリオンだけですね取れないようにしっかりとコーティングをしていきます。で硬化していただいたら最後ですね、キューティクルオイル塗っていきます。キューティクルオイルも1年を通すとやっぱり冬の時期はですね、お客様もたくさんつけてというふうに言われるので、本当に減りが早いんですよね。がそれくらいの勢いでオイルもしっかりと入れ込んでいくといいと思います。はい、こんな感じで完成です。いいねと思ったらいいねボタンお願いします。そしてぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。カラーがないクリアな状態でですね、ちょっと梅の花をイメージして本当にラインを描くだけのアートをしていただいたところにグリッターで梅の花のイメージ、そして3D を入れ込むことでおしゃれなお正月デザインに仕上がってきました。ぜひ参考にしていただけると嬉しいです。はい、ということでいかがだったでしょうか。 3D を入れ込むだけで一気にお正月風なデザインに変わってきますよね。ぜひマスターしてみてください。続いて我が家のちょっとした出来事です。前回もですね動画の中でお話をしていたんですが、我が家のちび息子ようやく寝返りができるようになりました。前の時はちょっとこの布団と下のこの高さでですねちょっとゴロンといけた感じだったんですけれども、今回は本当にしっかりとですね寝返りをして腕を抜くところまで、4人目の子供でもできた時は感動ですよね。そして一度寝返りができるようになると、もうその後はもういつももうゴロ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 コロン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 して、うつ伏せの状態が偉くなったら泣いてと、もう本当に寝返りをするたんびにまた仰向けに戻すのがもうめんどくさくて、もうと言いながらも本当に一日に何度も何度も寝返りをするんですよね。そして普段私がパソコンでですね仕事をしている時に、そのすぐ横にこんな風にちょっと布団を置いてちび息子を寝かしているんですけれども、おてんばした娘がいつも構いに来るんですよね。この日もなぜだかドレスを着て、そして扉のところをなんか黒板みたいな感じをイメージしたのか、なんか紙を貼り付けて先生ごっこをしているんです。ちび息子の名前を何度も読んで、ここがねこうだからねこうだからねとかっていう風に先生気取りをしているんですが、何してるのというと、勉強を教えているのと、いやいやまだ教えれる勉強なんてないんですけどね。これをわけのわからない状態でちび息子も一生懸命見ているという、なんとも言えない面白い光景でした。またある時はちび息子のおもちゃを持ってきて、最初は一緒に遊んであげるような感じの素振りをしていたんですけれども、気がつくともう完全に自分一人でレゴを組み立てて遊んでいるんです。それを一生懸命見つめるちび息子、なんだかこの2人の関係って結構ちび息子は本当におてんばした娘がわーっと走ってくるといやーみたいな感じの声を出したりするんですけれども、本当に嫌がっているのか、やっぱりおてんばした娘に興味があるのか、ちょっと謎な感じなんですが、なぜだか本当にこの2人の光景は面白いんです。きっとおてんばした娘に揉まれ強い子になる気がします。以上、そんなこんなの我が家のちょっとした出来事でした。
それでは今回も最後までお付き合いありがとうございました。